ランキングそのまま。いや、素晴らしいですね。君へ来ないかも。LINE してから来ればよかった。みんな君へに連絡して。ナヤンが招待してるよって。来ないんだけど。あれ、これどうやって。めっちゃなんか画質悪くない？ショールーム中に画面拭く。コラボだと画質悪くなるよね、やっぱ。そうだよね。ナナの携帯ではなかった。気にならん？よかった。君へ来ないんだけどさ、連れてきてくんね。誰よりずっと、もう一回ショート送ろう。えぐい。全然違う人に招待送るとこだった。ほんで画面が近いよ。さっきまでの距離とさ。お、来た？来てないか。ね、さっきまでの距離と全然違うんだけど。どうやって招待送るんだ。来たなんかいるけど。ちょっと待って。やっほー。何してたの？何もしない。いいですね。インスタ投稿してたぐらい。ちょっと待って。髪の毛が終わってる。あれ、前髪のやつ。うん。それなら公園ちゃん。かわいいんだけど、何で売ってんのそんな。名古屋駅で買った。え、自分で買ったんだ。うん。かわいいね。何？えなちゃんが買った。おい。なんか買ってくれて。え、いいなぁ。なのは、うん、今度言っとくわ。うん。それめっちゃいいじゃん。そしたら公園中にさ、うん、見つけて、かわいいっつって。そう、今日置きっぱなしだった。ね。やっほー。ごめんね、急に。うん、うん。ドルーム開いたらやつだから入っちゃった。駅名もやろうとしてたってことっしょ、でも。あ、いえ。じゃあいいじゃん。なんか暇だったから、あ、ショールーム誰かやってるかなと思って。コメントオンにしてなかった。かわいそう。ごめんなさい。あ、コメントすいませんね。ありがとうございます。何？あ、表示してなかったってことね。テレビ電話してた。オンライン。ショールームなーずなー、2人ぐらい配信できたらいいんだけど、4人でやりたくない、ね、やりたい。4画面のやつ。それな、インスタライブみたいにね。ね。ダヤンとキミちゃんのペア、最高ですらしいですよ。トミのお前。そんな、いいもんじゃないよな。待って、ナーヤン、アーヤピョンへ。あれ、あれだよ。知名度上がってる。マジ？うん。すごい。ほんと？あやかぴょん。あやかぴょんと、ナナと、キメと、あや。すごいね。知ってくれてんだ。ね、ありがとうございます。あ、コップ。コップ？なんかあるよね、うん、ギフトで。コップみたいな。ぐらい。お茶でしょ？コップ。え、じゃあ、なんとかティーとかのやつ方でしょ？そうそうそう。ね。マグカップか。絶対違う。マグカップなわけないやろ。え、一緒だよね、見てるやつ。あ、ハートもありがとうございます。あ、バラも来ましたね。ありがとうございます。いいね。あ、そう、ティーカップだ、ティーカップ。素晴らしい。やっぱ違うね。ね、うん。コップ。そんな血が出とるわ。頼み。ティーカップなんか見たことないもんで。そう、ごめんね。田舎育ちなもんで。あ、いちごだ。すごい。ね、今のさ、ギフトめっちゃ可愛くない？ね、可愛い。なんかね。アリスなんだ。可愛いよね、これ。ね。イモムシが好き。チョコの？うん。なんかウサギ。何ウサギって？
トランプのやつ？うん、違う。なんかウサギがこう、トゥーって横切るやつ。あ、芋虫。うん。ありがとうございます。ありがとう、芋虫投げてくれた。最高やん。わ、芋虫だ。え、10匹だぞ。ごめんなさいね。すごい、ちゃんとお礼するようになったの、君。そうだよ。うん。本当。すごいね。偉いでしょ。うん。あ、飽きた、なのもヤバちゃん。ありがとうございます。ヤバちゃん？うん。うさぎが走ってる。あ、それそれそれ、めっちゃ可愛くね。かわいい、かわいい。ね、めっちゃ可愛くね、それ。好きなんだよね。なんか、ね、今日公演だったんです ね、そういえば。そうなんですよ、実はね。そういえば、そっか。公演でもお会いしましたけど、キメイとは。あ、あ、芋虫来た。ありがとうございます。バラ。ね。ありがとう、芋虫10個。10個ありがとう。芋虫10個中。え、なんすかそれ。いや、なんか髪の毛がボサボサすぎて、うん、帽子持ってきて、やばかったら被ろうと思って。うん、やばかった。帽子の方がやばい。本当ですか。デザインなんすか見せてください。なんだっけ、この子。チャーリー・ブラウン。あ、そんな子です。かわいいギフトありがとうございます。すいません。オーディションの時の苗の裏話してたって。はい、お家の時のオーディション。オーディション？オーディションでも合わんかったっすよね。合ってないっすね。ナナがキメを後ろ姿で見たぐらいで。特に裏話はないな。すいません。こんな内容なくて。ごめんごめんご。ごめんご。やばいね、この帽子。え、それ、えぐいよ。え、それ、どこで買ったの？え、それ、自分で買ったの？これ、あれだよ。大阪の。テーマパークとかのやつだよね。ね。うん、かわいいね、でも。そういうの買うタイプなんだ。道に歩いてる、SKE。うん。決めだけだろ、それ。失礼だわ。いいな、ピオリン。ちょっと、あ、待って、来た来た来た。ああ黒みがいる。他に探したいな。ピン対決しようよ。なんか持ってるか。持ってくるよ。ガチですぎ。あ、ないわ。全部片付けたんだ。そうなんだよね。なのもね。今、片してさ。遠いところにあるわ。ないわ。しょうがないよね。そういう時もあるよね。今日のじゃあ公演のお話ししよう。今日の公演か。あ、今日はさ、15人の公演だったから、その、いつも2人、あの、並んでないとこも、並ぶ機会が多くて、あの、なんだ、ライブマスター ?2 曲目のやつ。とかは、めちゃめちゃ歌わりが一緒で。ね、そう、結構隣になっちゃったよね。面白かったです。うん、確かに。ライブマスターずっと隣だったね。うん。あれ、よかった。ブルースカイシャイニーが。君初めて歌ったもんね、あそこ。嬉しかった。うん。横見たなんかいるもん。肩組むとき。それだ。わかってさ、もう。あ、やべ、こっち人いないみたいな。どうしよう。初めてだもんね。片方人いない。あれ、毎回やってんだな。え、いいね。あそこいいな。ちょっとあそこ行きたいな。定点で見ないと分かんないね、この話。多分ね、違う動きしてると思う。そうそう、楽しくてね。楽しくなっちゃって。やれ、フリーは。そう。楽しかったね、でも今日の公演。でも、ね、特に何もしてないな。楽屋でもあんま話さんかったね、今日。今日私何してたんだろう。今日全く君見なかったな。何してたんだろうね。
覚えてない。今日あんま時間なかったよね、でも。だからじゃん。なかった。いつも徘徊するけどさ、いろんなとこ。確かにしてなかったね。散歩してみんなに話しかけるっていう、スケジュールなんですけど。はい。今日はね、うん。無理だった。あんまやんなかったね。時間ほんとなかったもんね。なのもめっちゃギリギリで焦りながら用意してたもん。マジ、いつも焦ってない?いつも焦ってない。集中モード。そう。一個一個ね、集中してやんの、ちゃんと。えらいね。うん。マジ。私、スピードタイプだからさ。集中タイプでしょ。ギリギリまで粘るよね、君。いや、もう。うん。あと、もう、これ、ここで準備を始めなかったら、もう間に合わないってとこまで準備をしないで。うん、なんかもう。考えらんないもん、マジで。シャーで出る。性格出るよね。うん。なのが本当に時間なくてさ、うん、やばいって焦りながら着替えてる時もさ、うん、君いるもんね横に喋、ね、ってる人も焦ってないかもしれん性格出るね本当ね適当なんだろうね、うん、やばいななんかね時間あっても結構な焦っちゃうタイプだからなぁなんか今日ナイアンと絡むとこあったかな公演中はいっぱいあったくないいつもより中曲とか言わないかなんだ中盤中ブロック中盤もダメだブルーベリーぐらいそうですねブルーベリーとグローイングリボレラブリーノベーション、うんそう、着替え場がね、隣なんよね。てか、鉄田も隣じゃないっけだよね。嫌そうな顔すな。いや、なんかさ、こう、ラックが一つあって、うん、そこに二人こうかけるんですよ。うん、で、私がこっちで、ナイアンこっちなんですけど、半々で私の方がもう着替えるのが遅いんで、うん、もう、私が来た時には、ナイアンの服がここまで来てるのよ。うん、迫ってんだよね。だからもう、君が、さあやるやる、マジでやる。やる。で、戻ってきたとき、ビッタビタだった。え、でもさ、ナイアンもそれに気づくとさ、うんうん、なんか寄せるじゃん、こっちに。そうそうそう。探したらさ、勝手に寄っちゃうよね。そうね、うん。そう。めっちゃおもろいんだけど。ナイアンね、マジでちゃんとしてるから。ほんと、着替えの準備とかするじゃん。そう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 。あのね、重ねた足跡公演のときは、結構早着替えがあったからさ、うん、めっちゃ用意してたね。ちゃんと間に衣装を置いて鉄のもやってるイメージだな鉄のはでもラックではやってないと思うよあ、本当？うんじゃあ違うわうん違うなんかただ単に占領してるだけあ、本当？なんか行っちゃうんだよね、そっちこっちね、なんか寄りやすいよねねそっち向いて話してるからだろうな、多分。絶対にそうだよね。ね。急がなきゃいけない時も話してるもんね。うん。だから喋んないとさ、手動かないみたいな。そうそう。やっぱさ、隣にいるからさ、喋っちゃうんだよね。一番うるさいもん、あの部屋で。一緒にいるとダメだね、ほんと。本当に良くない。コメントはなんかあったよね。いいか。おお読んでやれ。何探してやれ。じゃあ、答えろよ、絶対。うん、任して。質問コーナーしよう、じゃあ。脱いだ衣装はどうしてるの後でまとめて片付けるのはい、ね。そうですね。かけたりしてます、ハンガーに。でも私、かけるの得意なんで。なんか苦手ですね。衣装にもよるよね。簡単なやつとさ、むずいやつ。グライミーとかむずそう。ああ、むずいね。上下分かれてるからな、グライミー。流星もか。うん。でも流星ね、そんなね、大変じゃないよ。パーツが多いかな。じゃあ、やりたいユニットはフライミー以外で
クライミークライミー以外で、クライミー愛を君に会う僕にで、クライミーかなあー終わった、こいつはダメだクライミーの竹内ポジがいいかな。竹内なんだ絶対、うん、竹内だね。だって逃げてやりたいこれで。すごい、ナナがやってるからだよ。そこやるために出たいわ。うん、あれおもろいよね。え、私？うん。決めでも流星かフライミーっぽいけどな、どちらかといえば。ね。うん。かわいい曲のイメージはないな。一周回ってさ、うん、ラブラブラミドゥでもいいと思うけどね。ネタじゃん、そう、ネタ。ネタ言うな。ネタやん。え、いいと思うよ。あれの青、似合いそうだと思うけどね。ピンクじゃなくて。うん。なんか、決め青の方が、イメージある。頭曲が青だからかな。そうじゃない。頭曲さ、ピンクじゃんなやん。うん。ずる。うん。ピンクがよかった。ね。今日ワンチャン変わる。あ、そうなんだ。うん。あ、変わってたね、みんな。あれなんか並びで変わるらしくて。そうですね、頭の一列で衣装が決まってるんで。うん、オースカルギフトありがとうございます。すみません、赤青竹で恋するつぼみみたい違う曲になっちゃうよ多分。うーん友達持ってたんだ。なんかそこも3人で割って、ちゃんと、うん、7が高いやつやるから、うん、君低い方やってわーってかなるかもね。わーあーしんど、おもろ。あ、バラだ、ありがとうございます。オープニング衣装も私の名前がありますね、19人分あるんです。そうっすね、はい、あります、あります。その後の MC、 うわ、MC やるためにつぼみやりたいな。あー確かに、青青竹、あ、うん、赤いやダメ、絶対ダメ、ダメ、うん、絶対ダメ、多分退場するよみんな。したらこっちも退場しちゃうから。誰が見んねん、そんなコップだ、ありがとう。いいなぁ。ありがとうございます。コップ。絡ませてみたい。でもあれやりたい、中坂が歌ってるとこ。サビの。ジビルとめまいを。ジビルとめまいを。歌い続けるそこめっちゃ好き。そこの長さがすごいよね。めっちゃ可愛いの。え、でもさ、あの、本当知り合ってこの日、な、わかんない。思い出せないけど、長さがのパートが。めっちゃ覚えてるとこあるわ。なんかすごい声が残ってる頭に。すご。長さが。追いかけるやつ。残りやすいもんね。無限大。無限大。トゥルルルトゥルルル。ドゥルルルルエンドレスでフレイバーバックだそこだ、エンドレスでフレイバー大好きな方が、確かに楽しそうだね、つぼみ衣装も可愛いしね。ハルコンでやろうじゃ、チームSの。断る、カットでここゆっくり首振んなお前あれでも扇風機の真似すごいね、上手だね。まあね、一番うまい多分。隠れ場所の衣装、隠れ場所、あれこれ隠れ場所っていうの、あれ嵐からの、嵐からの隠れ場所。あれかわいいよね。
嵐からの隠れ場所。これなんてもう似合わないなきっと。なあ、イメージないね、でもね。イメージない、なさすぎやろ。ね。衣装でとかしか着なくない。君も似合いそうって似合いそうだけど。ないね。君ってほんと流星ぴったしだね。うん、てか、今思ったら。マジ？ほんと？うん。だからフライミーの衣装っぽくはないし、でも。悩むぴったしだよ。ほんと？あ、流星だよね。いやー、ちょっとなぁ。こっちにおいでよ。うんうん。フライミーが大好きなんで。命かけてんだよな。うん。フライミーほんと大好き。楽しいもん。マリンさんのところかわいいね。嵐。私は歌う、あなたに届けと。わー好き。届いているなら、ね、その声聞かせて。確かに。確かに。リハとかでめっちゃ入ってくるな、耳に、そこ。ね。私、あそこ好きだよ。ん？向こう最後やないかい。終わりやん。そうね、ピオスさんが卒業されちゃったら、うん、なーやんか、流星も。うん、ないよ。フライミーやってるから。まあ、一曲着替えだからね。うん、ないよ。ないよ、絶対に。可愛いギフトありがとうございます。すいません。頂戴いたします。だとしたらさ、ちかこさんのポジションなわけじゃん。うん。ちかこさんのポジションってめちゃめちゃ難しいのね。うん、そうなんだ。言うな。とか、歌い出し、あれだもんね。メロの。でもよく歌ってない？幸せになりたいのとこ。いや。意外場とかでね、歌えるでもな。そこしか歌ってないでも。だからすごい幸せになりたいんだろうなーって思って聞いてる。おもろすぎ。流星はね、大変そうだな。いや、でも考えらんないな、自分がフライミー以外やんの。うん、私も考えられないでも。ね、キミエステップって何？キミエステップが好きって来てる。何？え、ちょっと名前教えて。絶対嫌だ。ダメですよ。言えなくね、ナナの。ショールームバンされたよ。名前呼び。毎日のリハはどんなことを確認するの？なんかすごいね、これすごい、なんかあれだね、ドキュメンタリーみたいな。ガチそうじゃない？いろんなことを確認します。なんだろうね、まあ、でもなんか前回の反省会で出たこととかだよね。そうですね。なんだ、なんかしたよね。ポジション、曲による。あ、はい。ごめんなさい。そうね、そうなんだよ。言い過ぎちゃうとね。そうなんだよね。夢を壊しかねないので。いや、でもなんかめちゃめちゃ揃えてはいますね。確かに。だからまだ初日の気持ちのまま。いるのでね、うん、ぜひあの足を運んだことがない方、うん、ぜひ来てください。ありがとうございました。ありがとうございました。バラもありがとうございました。なんなんだよ、ストレッチとかもするからな。そうなんだよ、体幹もするし ね、 体作りじゃない、その公園も持っていくまでの。モバメ着弾だって。よかったね、モバメ届いてみんな。着弾。キミちゃんの MC の時は客席を見てって言われる。もうね、言われない。言われとるわ、全然。いや、なんかさ、めっちゃ言われたら向いた方がいいよって。うん。最近ちょっともう言われなくなっちゃって。本当？言われてるけど、今日は長かったらしいっすけど。長かったらしいっすね。いやでもね、あれめっちゃおもろかった。マジで一番好き。うん。今までで、うん。囲い出た？
過去一だった。やばい。次もこと言おう。苗のせた何やろうかな。ほら。何してやろうか、あそこで。何言ってやろうか。やだな、長かったら。卒業 MC。懐かしいね。なんか、やってたよね、最初。ああ、そうだ、卒業しますでしょ。うん、あれ、やんないのも。いやちょっと、考えとくわ。悩んのやつやろうかな。悩んのせたんでやろうか。いいじゃん。それで本当に卒業発表してよ。OK! うそー言うな。ほんとごめんね。冗談冗談。泣かないでみんなごめんね。今正座します。正座してます。ごめんね。言い過ぎちゃってごめんね。もうアイドルスクエア来たもん。イエーイ最高アイドルスクエアまた出たいこれね、チームSあるあるなんですけど、これレッスンですよく。これ今日4人いた。ちなみにと。ナムと。ね、絶対1人はいるよね、最近。ナムと4人いた今日。うん。これね、いただいたんですけど、すごく。ナヤン着てる？ナヤン、でも冬はめちゃトレーナー着てるイメージだから。あんま長 T とか着ないか。それね、期待はもう2、3回。部屋着にしてる。部屋着じゃないよ。レッスン。違うな、超世代だ。超世代の時着てた、ずっと。着てたわ。うん。超世代の話でもする？だいぶ前。覚えてないよ、超世代。覚えてろや。覚えててくれよ。ハートギフトありがとうございます。お手紙ギフトありがとうございます。おい、無限大やん、帽子。これ可愛くね。かわいい。それ何？すごいね。なんか寒いかな、寒くなったら被ろうと思ったんだけど、うん、なんかもう寒くなくなっちゃって。めっちゃあったかそう、それ。あー、なりたい人1位、2位だ。ここ。わあ！どうも。非常迷惑な声出しちゃった。うるさ。君って動きなんでそんなうるさいの？そういう星の元に生まれた。本当に面白いと思う。そうだ、なりたい人たちだ、うちら。ね、あ、すごいですね。ね、聞いた人、何人ぐらいかにもよるけど。あの、全、いいんだよ。あの、出てる。後輩？こう、あの、MC？ 同世代に出てる人。うん。すごくない？全員。すごいね。ね。素晴らしいね。でも、票数4だからね。うん。あんま言いたくないから、後ろにしとくけど。どういうこと？じゃあ3ってことでしょ。その他絶対いただろ、もっと。だから1が多かったんじゃない？みんな散りばめたってこと。すごくないだとしたら。まあでもそうか。での4。あれだもんね、9期さ。まあ、9期の方が多かったもんね。9期は入れないじゃんね、まず。うん、あれ？あ、9期は入れないか。後輩が9期に入れたから、いや、9期も入れた。あ、そうなんだ。うん。なんだ、誰に入れたんだ？マジで何も覚えてない。なんだ、誰に入れたんだろう？ガチで誰だろう？聞かれてないかな？自分に投票した説だって。確かに。あるんじゃない？何の私のアイアンに投票したの。あ、マジで？うん。あ、そうだね。リプしてくれたね、手が。うん、なんかしたわ。なんだったんだろうね、あれは。何の気持ちでしたんだろう、なんやに。お持ちありがとうございます。すごいよね、なんか、マジで。うん、あの MC なんか面白かったって言われた、いろんな人。めっちゃ好評ですよね。いろんな人から。いろんな人に言われた。うん。ゼッソの人にも言われちゃって。友達乗っちゃっても。おもろいね。え、みたいな。え、ちゃんとさ、流れができてるもんね。ね。君喜んどいて、まだ君かいみたいな。あ、出た。君ちゃんずっと横向いてたけど。超世代も横向いてたらしい。確かにね、横向いてたよくあるわ、ね。横が好きなんだろうね。で、確かにさ、人と話すぎて顔見ちゃうじゃん。え、そうなんだよ。だからマジで。ね、いい人、いい人。よく言うな。わ、それいいね。すいません、目見て話したくてとか言ってけばさ。あ、いいわ。あ、もうダメだ。ここで言っちゃったから。使えない、これ。
見てないもん、メンバー。確かに、あの MC おもろかったな、首都世代。でも私たち見れるからね、まだ。ああ、確かにね、資料として。配信なかったんだけど、てか。なかったの。ね。あるといいね、今度ね。いやー、ちょっと。みんなあの MC だけ見たいでしょ。あの MC はほんと5000円の価値あるもんな。いや、そんな安くないで、あれ。もうちょい高かった？ 5 桁いけるね。行きすぎ、さすがに。いい企画でしたね。まあ、怖い先輩、今、入れさせていただいてるんですけど。はい。でもなんかね、初めて見るとさ、初めて何？会うとさ、怖いって言われない？言われる。だよね、私も言われる。顔がね、濃いからじゃない。ああ、そういうこと？わかんないけど。なんかだって君にさ、普通の真顔でもさ、うん、怒ってるって言われるもん。いまだに？うん。そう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 。うん。なんかわか、心配になっちゃう。真顔でいると。そう。違う、ほんとに普通の顔してんのにさ、何、うん、が怒ってるっつって。真顔だわっすね。今日もさ、エンジンの時さ、なんか、真顔でいたよね、きっと。うん。ほんと？なのに君が、大丈夫みたいな。なんや、元気、うん、とか言って、言ったら、元気だわって言われた。ね、そう言われましたね。楽しかったなぁ。パーティングショットやったし。おもろかったなぁ、あれ。でもパーティングショット、リハの決めが一番好き。あの、靴のやつでしょ？そう。本当にもう伝わんないだろうな、本当に。ごめんね、伝わんない話して申し訳ないんだけど。まあ言うと、もう終わったから行くね、別に。あ、いいの？決めがいいなら全然いいんだけど。全然いいよ。本当？なんか、靴が2足あって、うん、高い方と低い方の靴があって、高さがね、ヒールが、うん、で高い方はあの細くて、そのヒールの部分が、でその私が本番に履いた方は低くて太かったので、うん、どっちでもいいよって言われて履くの。うん、でも高いの履きたいじゃん、そりゃ履きたい。可愛かったしね、高い方履いたのよ。うん、まあ踊れない。止まれない。そうだよね。ヒール踊る、そう、踊って、この止まってる時に、あの、こうやってやったりするのは全然いけるんだけど、うん、マイクを気に行かなきゃいけないんですよ、パーティングショットって。ああ、そうだね。うん、もう袖に履けて戻ってくるの、もう、何みたいな。この人だけなんか、時空止まってるみたいな。おっそ、みたいな。そうだね。高かったもんね。で、本番の、あの、うん、本番の前のリハ、うん、だから当日リハまでその靴でやってたんだけど、うん、もう本番直前に、うん、もう石尾さんに無理でしたみたいな。すいません本当とか言って。そうで、うん、あの低い方にして、あれ高すぎたもんな。ね、でも可愛かったんだよね、あれ。そう、めっちゃ可愛かったの。それはね、あっち履きたい気持ちは分かるっていうぐらい可愛かったもん。で、私はもうパフォーマンスを取ったわ。えらい、素晴らしい。えらいわ。そうだよね、踏ん張れないもんね、ヒールって。あ、スタンドマイクむずくない？むずい。青ガの話、青ガの話じゃなくて今、超世代の話です。あ、すいません。ごめんなさい。ね、青ガでもあったからね、スタンドマイクね。あの、ブルーローズ。そう。何の話、なんだっけ、何の話したっけ、今。超世代の。スタンドマイクだっけ？あ、そう、スタンドマイクだ。ね、難しいよね。難しいよね、あれね。たまに暴れる時あるもんね。ね、スタンドマイク。あれでしょ、なんか、シャワーみたいな。わかる？うん、わかる。なんか、このシャワーかけに、こうかけてさ、こっちに向けてる、みたいな。わかるでしょ？あれ、それ字が持っとるもんね、多分。ね。うん、しかも、ちゃんとさ、立てたのにさ、ウィーン。手離しちゃった時とか、すごいもんね。う、うん。自立してくれないもん。おもろい。あ、おもろい。マジでおもろい。でもなんか、ブルーローズの蹴るやつやったことないの。
あれ乾燥できるじゃん、スタンドマイク、うん、あ全員じゃなかったっけあれ。いやあのね、あのな、周年でしかやったことないのよ、12周年。ああ、うんうんうん。12周年は、あの、紐がなかったマイクちゃん、なんて。あ、そうなんだ。あ、そうなんだ。うん。私、あれで、一番最初に出たか、ずっとか、ずっと。うん、ブルーローズだったね。でしたね。うん。あれ、むずそうだよね。むずかった。紐を持って、蹴って戻さないといけないから。うん、ね。あれすごいよね、かっこいい。青が懐かしいね。ね。昇格した、なんか2020年ぐらいかな、最後に出たの。うん。なんかやったよね、吸気青がと。やったわ。2回に分けて。でも、ナーヤンたち6人の時もやってなかった？ 6 人だっけ？やってた、やってた。6かな、ね、6か8かな。6ってそう思った、少なくない？写真見たら少なすぎてさ。なんかびっくりしたし、思い出すとめっちゃ視界良好だったなって思って。で、歌割り一瞬で回ってくるね、多分。うん、8人もやばい。そうなんだ。もう増えてないな。12人だけ。カッサンデータは？カッサンデータは12と。からからかな、うん。いや、8も出てたんじゃないかな。ごめん。わかんないけど。知らんけど。私わかんない。12かな。私は多分全部出てた気がするんだけど。ね。覚えてないよ。客席も半分。出てたわ。あ、出てた？ 6 月に12人が始まったから。うん。あ、じゃあギリ出てたか。そう、出てたわ。うーん。無観客ってどんな感じだった？でもな、最近はね、ありがたいことにも人が入るようになってた。うん、ないいけど。なんかでも客席って感じだね、うん。あれ、アンコールってどうやってたっけ？なかったっけ？そもそも。なかったかな？わかんないです。なかったか？ないことにしよう、では。ちょっと。なんだろうな。やってたのかな？撮ったの？ん？目薬が。あ、違うの？楽しいの？こうやってやったら本当に泣いてる人みたいだね。うん。もうちょっと泡こぶれ。うわぁダメだ。目薬さしたらごめんね。しょうがないごめんね。こんばんは、こんばんは。ほら、泣いてるのだったら泣いてないっす。かわいそうに。動きがうるさ。ファンからも言われとる、それ。なんかあったかな、休憩。休憩って特にでも何もやってないね、休憩では。青かぐらいじゃない。やってないね。この間未完全で休憩で。ああ、そうだそうだ、ね。呼んでいただいて。はい。見たあれ。はい、ちょっと。君といる時に見たんじゃないっけ。見てないか。見てないか。アーヤかな。アーヤといた時かな、3人で。ね、ちょっと見ます。どうでした、うん、司会は。なんかあのまま放送されてましたね。ね、まんまだったね。世に解き放たれた未確認生命体みたいないや、めっちゃおもろかったよな、あの時の。マジでそうしてたもん。やばかったよね、楽屋だったよね、あれ。うん、いや、なんかね、楽屋とはまた違う、ちゃんと緊張はしているけどなんかどうしようもない決めみたいになってた。分析すなあのさ、あの決めが好きなの、なな限界決めが好きで私 MC でもう究極に追い込まれた時の、うん、そうどうしようどうしようみたいな決めがめっちゃおもろい。ずっとそれだった、みかんつの時。マジ、うん、別に緊張しなかったんだけどね、同期ばっかだったから。ほんと面白い。なんかああいうのってさ、うん、発言しなきゃいけないって気持ちとさ、うん、これ以上発言したらうるさいって気持ちとさ、うん、これ以上発言したらうるさいって気持ちになってさ、うん、でもさ
の、もうここまで言葉が来てる時あるじゃん。うん、ここまで来てんの、言葉がもう。うん、でもこれを戻せないからさ、うん、出すじゃん、うん。ね、それが放送されてるよね。何も考えないで思ったのが出されちゃったな。そう。もう戻せないから一回、うん、出たら。おもろい、本当に。もうね、やばかった、マジで。本当に。あれ多分一生残るよね。残る。いや、一回さ、世に解き放たれたものは一生残るやん、全部。残る。本当に残る、マジで。って思うと、うん、なんか、自分って、なんか、すごいなって思った。うん、ね。残るわ。10年後とかに見たら若いなって思うんじゃない？ね。すごいね。聞いて。うん。デジタルタトゥーやね。ありがとうね。そうね、そうだよね。動きうるさい。今もそれだよ。ね、それさ、10年後とかに見たら恥ずかしいよ、今の。いや、多分、うん、明日見ても恥ずかしい。本当におもろい。でもね、こういうのが思い出ですからね。そうだよね。そんな、うん、そうですよ。もうこんな、そうですよね、ほんと。明日には静かになっちゃうかもしれないし。前髪、えぐいわ、今。だって、えぐくなった結果。うん、それそれ。束ねだ。うん。今日、前髪がね、いつもと違ったのよ。そうなんだ。えごめん。あ、ふにゃふにゃみたいな、ちかこさんがよくやってた。そうそう。なんか、お任せしたら、全部、やってもらって、やってくれたさったから、そのまま出ました。でもあれ流行ってたよね。そうなんだ。なんかふにゃふにゃのやつ結構メンバーやっとらんかった？初めてやった。やったことある？ない。絶対にやらない、この今後も。わかんないじゃん。うん、何があるか分かんないからね。人生、うん、なんだろう、ずっとこの前髪だな、多分。そうね、なんやん、ずっとそれだね。うん、変えたことがないね。わ、そうだわ。なんかみんなさ、薄くなったり、重くなったり、短くなったり、長くなったりするけど。うん、なんやん、そこだね。ね、そうなんだよね。ちょっと薄くなったけど。そうね。はじめましての人がいる。ありがとうございます、うん、ありがとうございます。かわいこぶれ初見の人なんだから。いいなー、ピオリン。てかピオリン食べたことある？ないんだよね。なんもないの。食べたい。あれプリンらしいよ。ごめん、嘘。そうなの？本当に嘘だったら申し訳ないんだけどさ。嘘つけっていう嘘だったらめっちゃプルプルらしい。初見だって。え、ありがとうございます。ありがとうございます。退場するわすぐ。あ、お茶ありがとうございます。お茶ギフト食べたいんだよね。今度買っていこう。食べて食べよう。あれピオリンチャレンジしよう。あ、なんかあれでしょ、お家まで崩さず持ってきるかやつしよう、うん、あれやりたいな。でもなんかね、すぐ売り切れるらしいんだよね。めちゃ並んでるね、いつも。あ、そうなんだ。そう。ないんだけど。メイキークとめちゃめちゃ並んでる。欲しいなぁ、食べたい。いいね、パーティーしたいなぁ、みんなで。ね。何パーティーする？ピオリン。ピオリン。ピオリンデザートやろ。え、何パーティーがいいかな。何したいんだろうな。なんかな、なんか作りたいよな。何があるんだろう。チーズトッポギとか作りたいけどね。え、粉から？うん。え、作ろう、やろうよ、チーズトッポギ。ね、美味しそうじゃない？絶対美味しい。チーズタッカルビとかはさ、できるじゃん。あー、確かに。え、その延長線上だよね。なんか一緒に作れるくない？ソース一緒でしょ。一緒。ね。
トッポギとそのな肉入れて、お肉入れて野菜入れて、でそうだね。えコチュジャンは？コチュジャンって何？食べれる？あ食べれる気がする。めっちゃよくないそれ、ね。チーズフォンデュもしたいな。わやろう。ね、何でもやりたいな今。なんかすいたの。ブリトー、そうブリトー新しいの食べた。ね。食べた？うん。あ食べた。チーズのやつでしょ。チーズフロマンデュなんとかみたいな。中坂が詳しくて教えてもらった。クワトロフォルマッチね。一個ももじってなかったわ。クワトロフォルマッチです。中坂がね、めっちゃ詳しいんだよね。ね、あの子すごいよね。毎日、一日一ブリトを投稿してて、ツイッターで。ね、本当に、いい子。そう、それで知ったんよ、ナナも。クワトロフォルマッチ。私もそれで知った。ね、いやすげえね、中坂って。中坂ってすごくない？中坂ってね、すごいのよ。うん、ね。うん。なんか私たちの方が年上なのに、すごい頼りにさせてもらってる。そう、なんかさ、わかんないことがあれば何でも中坂が知ってるんだよね。うん、私ね、優しすぎて。無限に聞いちゃう。ね。でも今日お菓子持って歩いてたのがマジで可愛かった。長坂？道を。かわいい。お菓子お菓子いただいたじゃん、今日。うん。あ、そういうことね。そう、歩いてたのが可愛かった。そうですね。差し入れとかでいただいて。確かに。かわいいね、中ちゃん。すっごいよね。だってあれだよ、チーム S のさ、ポスターあったじゃん。うん。あの、東公園の。あれの場所とかもさ、全部まとめとってて。うん、すごい、アメブロだよね、確か。マジすごいよね。なんか一個もたどり着けんもん、多分。まあなんか、やっぱさ、うん、大阪とかから来るとさ、難しいよね。わかんないと思う。絶対わかんないよね。なんか、愛知住んでんのにわかんないと思う、多分。難しいし、なんかうちらの行動範囲がさ、決まってるじゃん。うん、確かにね。だから。すごいよね。こんばんは、こんばんは。他に休憩でしっかりしてる人はいないか。いやでも次に悩んじゃない。え、マジで。例えばなんか真面目に生きてる。ああ。なんかちゃんとしてる。マジで。みんなが、まあ、確かにね、みんななんか癖ある。いや、みんなちゃんとしてるんだよ。みんなちゃんとしてる上で、うん。なんか、先のことを考えて、うん。ちゃんと行動できるのがすごいなって。わかんない。S しか見てないからわかんないんですけど。うん。確かに、君、ずっとその場のノリだもんね。うん、そのノリで生きてるから、本当にダメなの。本当なんか、二十歳超えてから気をつけようと思ってるんだけど。君ってね、本当すごいのが、自分はどうなってもいいけど、その場をもとりあえず盛り上げれれば。え、今日の楽屋いた？今日はいなかった。やばかったよ、なんか。そうなの？なんか自撮り棒持ってて、私が。その時点でさ、おかしいじゃん、頭が。どっから持ってきたん、その自撮り棒。私が自撮り棒持ってて。うん。で、Vlog を撮り始めたのよ、うん、あの、楽屋で。うん。したら、なんかやばくて。うん。で、今日なんか、おるーさんの衣装が、いつもピンクなのに、今日ブルーだったのよ。うん。そのいじりが始まって。いや、マジ、動画撮ったら今度見て。やばい、マジでおもろい。めっちゃおもろいじゃん。しかもなんかスタッフさんのことを巻き込んで、うん。記者会見開いて。何してんねん。だからみんなさ、フラッシュでこうやって、うんうん。やるじゃん。うんうん。ありがとう。で、人がインタビュアーになって、うん、スタッフさんにめっちゃ聞くの。うん、マジでおもろかった。めっちゃ見たいんだけど。絶対おもろいじゃん。6分ぐらいやります。どこも公開しないでしょ、その Vlog。どこもしない。カメラマンさんとかも映しちゃって。ダメ。これ本
当にね、こう、キメこれ毎日やってんの。なんか、こういうのをね。あ、ショールーム？うん、違う、あの、Vlog の面白。やばいよね。なんか最近、携帯が重すぎて何もできないんだ。動画作ってて。そう。なんか、6分で全部長いって言ってた人いたけど、うん、最初20分だからね。おもろいよね。え、まあ、そこにカメラを、なんか家でも撮ってたよね、Vlog。グミ食べれますとか言って。あ, ありがとう、バラ。ごめんね。ね、本当におもろい。なんか、すごいよね。そうやって見返したりすんの、一人で。うん、家で。するんだ。楽しかったな、つって。うん、楽しくなっちゃう、家で。本当におもろいまして。いや、そうなんだよね。フォロワーを盛り上げることに徹してしまうところはあると思う。そう。それがマジですごいと思う。いやー、よくないとこだわ、ほんと。人間ってどこかしらストップかかるじゃん。うん。やばい、テンション上がりすぎたとか、あ、これをやったら今後悔するみたいな、ストップが絶対どっかにあんの。うん。君、ないの。やってからね、後悔するからね。うん。遅いのよ。一店舗。全部その、全部終わった後に、うん。やりすぎたなとか思っちゃうから。あ、そうなんだよね。あ、やばい、今日やったわって思いながら、公園の、うん。あの、小悪魔ブルーベリーぐらいで思うのよ。楽屋の、あれが。たまにジャックさん。23時5分、55分だって今。なわけ。言いすぎ、言いすぎ、嘘でしょ、さすがに。そんなわけないじゃん、時見るで今から。あと5分で切れちゃうけど。時計。ちょっと、男女読んでいい？私もじゃあ、ダンジョン見るね。決めも読むしよう。あ、ちょっと待って、スクショしようよ。見る。あ、みんな、今から私は見ます。12位ありがとうございます。11位ありがとうございます。10位ありがとうございます。9位ありがとう。8位ありがとう。7位ありがとう。6位ありがとう。5位ありがとう。4位ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。私はね、なんかアボカドと、サムライと、うん、ドラゴンと。おお、アバター読んでる、もしかして。NG。ちょ、1位、2位、3位は一緒に言おう。ドゥルルルベンのやつ。OK。うん。読んで。4位まで。ありがとうございます。あ、12位から読めばいいの？そう、12位。ちゃんと名前見んの。名前見んの。12位ありがとう。っつって。で、11位。名前見て。誰？おあ、見えた見えた見えた。あ、いいね。わあ、いいな、これ。これ嬉しいだろうな。よかったね。10位は、うん、って感じ。ありがとう。ありがとう。11位は、うん、って感じね。下がった。10位いったのに、11位いった？うん、間違えた、わしは、うん。13位か、これ。ごめん、13位の方。私の飼ってた犬の名前と一緒。うん知らんわ、マジで。8位もありがとうね。うん。次ないだ、7位か。9位読んだ？ちょっと。あ、9位読んでない。うん。私もパンダを見たい。うん、4位もアボカドが、4位がアボカド。うん、で、7位が、うん、あの、アミちゃんのね、アイコンの方、ありがとうございます。あ、いいですね。で、5位がドラゴン、ドラゴン。うん、あ、もう読んだよ、全部、うん。あ、6位読んでない。あの、オタク、うんテリーもってあと2分切ったらしいよ。やばいやばいやばい。はい、3位はせーのありがとうございますそしてドゥーベンありがとう何のポーズやねん。そしてなんと第1位はありがとうこれ無限に配信できる。もう終わるらしいよ、マジで。明日じゃあ24時間しまーす。死んでは、二人とも喉カラッカラ。スクショしようぜ。勝手にこれ終わる？あ、スクショ、うん、スクショしたいんだー、7。1分だって、あと。ちょ、ごめん。1、2列目の人、ちょっとね、静かにしてくれると嬉しいな。私のルームの皆さんは騒いでいいですよ。はい、オッケー。2枚取った。皆様、うるさくてすみませんでした。
ありがとうございました。また明日の24時間配信よろしくお願いします。明後日の36時間配信もよろしくお願いします。はい。で、明後日の82時間配信もお願いします。ありがとうございます。それではまた来週、ななきみ、じ、お。アウトだろ、もう。ありがとう。バイバイ。じゃあね。ごめん、見てくれてありがとうね。マジでありがとう。マジでありがとう。あと10秒だって。バイバイ。ありがとう。バイバイ。おもろだって。よかったね。バイバイ。これ勝手に切れんのかな？コラボ配信。切れるよ、多分。ほんと？